Misses. Miss Amisis。こんばんは。ははじめまして。はじめまして。じめまして。うちの猫です。エミリーです。めちゃくちゃ可愛いです。可愛い羨ましいですよ。私猫大好きなので。そうですか。東京に住んでる時にギルナラが授業をしてまして、ユヌスエムレっていうトルコ大使館の機関が、タタール語の授業をやってくれてまして、で、はい。結構4年間。4年間ぐらいね。4年間、はい。その時にテキストもないんで自分で作ったりとかして、一生懸命作ったりしてたんですけど。あ、タタル語なんですよ。あ、すごいすごい。うちもあります。うちもここにあります。なんで今日は、簡単な挨拶と、多分これご存知だと思うんですけど、簡単な挨拶と、あと動詞の現在形、一番大切。そうですね。一番大切な動詞よく使うので。はい。ギルナー先生が話すので、カリエさんが同じように繰り返してもらおうかなと。イサンミスス。イサンミスス。実は、イサンミススは疑問形。はい、疑問形です。イサンは形容詞の生きていますかという意味。元気ですか？元気ですかみたいな。イサン。目は、ですかはい、疑問。で、says はあなた。あなたの認証語尾です。はい、says。だから、あなたは生きていますか？でも、はい、こんにちは。でも、こんにちはも同じですね。今日は。こんにちはもともと今日はって意味ですからね。はい。イサンミスス。イサンミスス。イサンミスス。Hayırlı irte. Hayırlı irte. Hayırlı irte. おはようございます。Hayırlı、良いの意味で、irte、朝。朝です。良い朝ですね。良い朝。Good morning ですね。そうですね。英語の Good morning みたい。はい。Selam。Selam。こんにちは。こんにちは。Hello みたい。友達の間使う表現。仲のいい友達の間に使うですね。アラビア語から来てる。アラビア語の、平和という意味で、Selam。Hayırlı kış。Hayırlı kış。こんばんは。そう、キシは夜、晩。で、hayırlı kış。hayırlı irte みたい。hayırlı irte、hayırlı kış、hayırlı tün。hayırlı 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 tün は日本語でないですね。hayırlı tün。good night。good night ですけど、良い夜を意味です。tün。tanışık。tanışık。tanışıkはおやすみなさい。寝る前に。静かな眠りを。そうですね。tanışも形容詞で静かなという意味でtanış。tanış。で、saubul。saubul。saubul。さよなら。はい、saubul。saubul は、そうは健康。そう、健康。bul はなって。そうですね。saubul、健康になってください。健康になってください。be healthy。be healthy。そう。be healthy。という意味ですね。で、さよならです。saubul。はい。どうぞ。最後だけは、saubul、聞いたことあったのは、saubul hus。saubul hus、そうです。それは同じですけど。saubul hus は丁寧の使い方。saubul hus。İsen misiniz? Hayırlı irte. Selam. Hayırlı kış.
خيرلك ish. hayırlı Hayırlı tün. Hayırlı tün. Tınış yıka. Tınış yoka. Tanışıkı. Sağ ol. Soğuk. Sağ bol. Sağ olunuz. Soğuk. Sağ olunuz. Sağ bolus. 次がタタール語の現在形ですね。動詞の現在形で、タタール語は日本語と同じ文法、順番なんで、比較的日本人も勉強しやすい言葉だと思うんですけど、主語があって、目的語があって、動詞があるって形ですね。順番同じです。はいうん。で、動詞については、動詞の語感、原型があって、で、その後に現在形がついて、その最後に、認証語尾っていう、私、君、あなたとか、それによって少し変わってくるので、それをつなげなきゃいけないです。はい。で、一番初めの例文ですね。これ多分ご存知だと思うんですけど、はい。読んでください。Min seni yaratam. Min seni yaratan. ミンセニヤラタン。聞いたことありますかセリアさん。はいお母聞いたさんことあります。とよく。ああ、そうですね。よく使うこの。Min seni yaratam. 私は君を愛して私いますは君を愛しています。これ、とロシアでも結構有名なんだね、このフレーズは。 Min seni yaratam. タタリスタンで、タタリスタン共和国でみんなしていると思います。あと一番しているは、キルマンダ。キルマンダ。していますかキルマンダ。Come here. そうそうそう、come here。ここに来て。みんなしている。キルマンダ。ミンは私、ミン。シン、シネ、あなた、君を。ヨラトは愛する。ヨラト、好き。エンは私の認証語尾です。私、ミン、シネ、ヨラタン。そうですね。ミンを使わなくても、シネ、ヨラタンだけでもわかる。私のこと、M から。そうね。はい。最後の M だから。最後の主語 M のの語尾からわかる。大丈夫ですかシネヨラタン。ミンシネヨラタン。で、これが動詞により6パターンあります。次のちょっとスライドで説明しますけども、初めちょっと難しいんですけど、慣れたらね。慣れた。そうですね。練習。練習一番ですね。Nerse işliyorsunuz? Nerse işliyorsunuz? Nerse işliyorsunuz? あなたは何をしていますかっていう文章でして、Nerse っていうのが何っていう意味で、işliyorsunuz はしている、働いている。そう、働いてるも何をしてますかっていう質問で、ここであなた、siz nerse işliyorsunuz? この最後の siz はあなた。そう、この文には主語が省かれてますね。はい、次の例文。Kitap okuyayım. Kitap okuyayım. Kitap okuyayım. 本を読んでいます。はい。Kitap okuyayım. 誰Min kitap okuyayım. この M ですね。M で終わる。この現在形で M で終わると、私、okuyayım。okuyayım。はい。6パターンがこれです。はい。6つもあるんですけど、はい。でも他の過去形とかはもっと楽だよね。過去形もっと簡単だよね。2つだけ。2つあります。そう。意外と少ないですね。そう。ここにあるように、イシレウっていう動詞。イシレウっていうのは、働くことという動名詞ですね。はい。イシレウ。W とか U をつけます。タタル語の動詞の場合は、母音で終わる、動詞の語感が母音で終わる、イシレのように母音で終わる動詞と、ベのように L、心で終わる動詞と、あと、これ、アシャって、オシャ、ちょっと発音なんて、オシャアシャオシャの場合は母音で終わる動詞。ヤズっていうのは子音で終わる動詞。
この4つのグループがありまして、上の2つと下の2つは違いは、母音の種類が前絶母音って言われるんですけど、母音が、とかとかは、下が前の方にあるのが前絶母音ですね。い、っていうのがね。はい。で、後絶母音は、とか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 が後絶母音。なんで、母音で終わるグループと子音で終わるグループの前絶母音と後絶母音というの4つのグループが基本なんですけど、それプラス、これとこれは少し違ってですね、子音で終わるんですけど、こちらのようにプラスイになるグループと、母音で終わるんですけど、がつくグループというので、6つのグループがありますと。で、タタール語の動詞はこの上の4つのグループがほとんどです。次のページあるように、このグループ、4つのグループがほとんどの動詞で、こっちの2つは、例外的なもんですね。少ないです。はい。なるほど。はい。わかりました。動詞の語幹、上から見ていくと、動詞の語幹プラス、いをつけるだけで、もう、働いてますという意味になります。いしに。なんですけど、タタール語の場合は認証語尾を必ずつけますので、私が働いているときは、この M がプラスになりまして、イシリン。はい、私これ。ね。はい。そうですね。私は働いていますは、ミンですね。ここミン。ミン、エシリム、マです。全部 M。ミン、エシリム。ミン、エシリム。そうそうそう。私は働いています。ミン、エシリム。ミン、エシリム。ミン、エシリム。シンは君。シン、エシリセン。セン、エシリセン。はい。彼女、ないです。はい。認証語尾、ないです。エシリー。エシリー。そのまま、エシリーだけ。エシリー。エシリー。はい。で、ブス、私たち、エシリーブス。エシリーブス。シス、エシリー、見えない？見えるかな？見える？これ。私は見える。見える。シス、エシリー、シス。シス、エシリー、シス。で、オラー、彼ら。エシリーラー。エシリーラー。オラー、エシリーラー。はい。意味は、働きます、働いています。働いています。日本語の場合は認証語尾ないので、私は働いてます、君は働いてます。全部一緒なんですけど。はい。でもそこまで今見たらそこまでも難しくないんですよ。そうですね。そう。はい、そう、練習だけですね。エシリーム、エシリースン、エシリーブス、エシリース、エシリーラー。こんな感じで。じゃあ次。そうですね。疑問文は最後に目をつけます。そうですね。目をつけます。エシリーメ。エシリーメ。エシリーメ。彼は働いてますか？彼女働いてますか？メ。エシリーセンメ。エシリーセンメ。エシリーセンメ。君は働いてますか？シン、エシリーセンメ。シン、エシリーセンメ。いや。サリアさん。シン、エシリーセンメ。ايه ايه اشلي مين اشلي اشلي سين اشلي سنغمة مين ده اشليم مين ده اشليم مين ده اشليم قول بس اشليمي قول اشليمي قول نفسه اشلي قول اوشي اوشي burada 食べますاشليそうですね。بس私たち、ich liebe es. Ich liebe es. بس ich liebe es. بس ich liebe es. はい。じゃあ次の動詞、blue。知るという動詞です。blue、知る。blue。min belem。min belem。今回はアテンテン、いじゃなくて、
Belü, bile, bile, Bele. bile, ul bile. Bile. Min Ul bilem. Min bilem. Sen bilesin. Sen bilersin. Bilersin. Ul bile. Ul bele. Biz bilebiz. Biz bileriz. Siz bilesiz. Siz bilesiz. Olar bileler. Onlar biler. Onlar bilerler. Olar bileler. この ler、olar の場合は、ul みたい、使わなくても大丈夫です。レルつけなくてもいいんだよね。そうそうそう。olar、ビレ。例えば、olar bile。OK。OK です。でも、olar bileler、olar bile。はい。両方とも。使わなくても、はい、大丈夫です。疑問は、sin bilesin mi? Sin bilesiz mi? Bilesin mi? この。sin bilesin mi? Sin bilesin mi? Sarıya san, siz Tatarca bilesiz mi? Yok. このめ、Sin bile. Min Tatarca, ここです。引いて。Bilmesin. Bilmim. Bilmim. Min Tatarca bilmim. Min Tatarca bilmim. はい。じゃあ次。おしょう。おしょう。おしょう。タタール語のあは、おっていう発音ちょっとですね。違う。タタル、あはどう？これ読んでみてください。サリアさん。食べることは、おしょう。おしょう。おしょう。ちょっと違う？前のあがおに近い。おしょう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 。でも、それもなんか私の子供の頃から覚えてるのは、なんかロシア語とその違いが子供の頃が分からなくて、そのあとおっていつこれになるかなって、すごいなんか理解してなかったのを覚えてます。そうですね。ちょっと違うですね。ちょっとおっぽい。おですね。このアラームはオラル。オラル、彼ら。僕らは結婚して20年なんですけど、いまだに言えないんで、怒られます。トルコ語と同じように。まだ言えない。トルコ語と同じように発音しちゃうんで。そうですね。難しい？難しい、難しい。おしょう。はい。おしょうは、ういがきます。おしい。みんおしん。しんおしさん。bis, ul oshi. Biz oshibas. Siz oshisiz. Oshilar. Oshilar. 疑問は、おしま。食べますか？そうですね。2つあります。めとむ。この点がないいは、愛は、うーって発音ですね。うです。そうですね。ロシア語であるから。こういうやつ、こういうやつ。これ難しいですね。日本人はあまり。そうですね。これも、はしい。おしいもん。うです。おしいま。で、よず、書くことは、よず、よざん、よざ、みんなさ。語感プラスあ、よざ。みん、よざん。しん、よざすん。う、よざ。ぶす、よざ、ぶす。このぶすもぶすになりました。そうですね。すす、よざすす。言いたい？すす、よざすす。よざすす。はい。おらる、よざらる。よざらる。
なんかちょっとラルが、変そうですね。変じゃないけど、多分、餃子でも OK です。そう、オラリオザ。オラリオザ。オラリオザ、書きます。書いています。面白いです。で、次の動詞は、ゆる。歩きます。歩きますっていう動詞ですね。歩くことはゆる。ゆるの語感プラスい。ゆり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 ん。ゆりん。ゆりん。し。ゆり。ゆりせん。せん。う。ゆりせん。ゆり。うゆり。bis。bis。より bis。ゆり bis。sis。より sis。ゆり sis。olar。よりvar。ゆりる。ゆりる。はい。歩いています。合ってます。はい。ゆりる。で、おこ。おこは読む。読むことは、おこ。おかい。うい。おかい。おかい。おかいむ。みのかいむ。みんおかいむ。しん。おかいむ。おかいせん。おかいさん。お。おかいさん。おかい。おかい。彼女、おかい。bis。おかい。bis。sis。おかい sis。おかい sis。olar。おかいわ。おかいら。はい。勉強になります。否定形です、ね。否定形は全部みで終わるので。2つ。そう、こっちの方が楽ですね。2つだけ。みとむい。動詞の語感プラスみがむい。إشلا إشلامة إشلامة إشلامي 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 إشلاميم مين إشلاميم إشلاميمそうですねإشلامي إشلاميم مين إشلاميم مين إشلاميم سين سين إشلامي سين سين إشلامي إشلامي بس إشلامي بس هي سس إشلامي سس إشلامي سس أولار إشلاميزلار إشلاميلر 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 Onlar işlemiler. Onlar işlemiだけでも OK です。彼らは働きます。そうですね。はい。次、bilmev。bilmev。bilmi。知りません。知りませんは bilmi。min bilmim。bilmisen。bilmisen。bilmi。bilmibis。bilmises。bilmisis。bilmiler。bilmiler。onlar bilmi。bilmi. Onlar bilmiler. Ve oşamı.食べません。oşamıyım. oşamisin. oşami. Biz oşamibis. Oşamıyız. oşamibis. oşamısız. oşamılar.はい。素晴らしい。書きません。はい、書きます。で、あと、疑問も無ですね。おしゃむいむ。最後に無をつけます。はい、つけます。はい。で、書きませんは、よずみ。よずみ。みん。よずみみん。やずみん。よずみん。やずみん。よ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 ずみしん。よずみさん。よずみさん。Yosmi. Yosmi biz. Yosmisiz. Yosmiler. Yosmiler. Evet. Yosmiler. で、この N は、N、んですね。大丈夫ですかこの文字。難しいです。んです。英語でもあります。nozzle。N ですね。鼻とす。鼻とす。はい。で、ゆるみ。
歩きません。すみません。ちょっと見えなくて。はい、見えます。ユルミ、歩きません。歩いていません。ミン、ユルミン。ユルミン。うん。あ夜みたいですね。夜。日本語の。夜は歩きません。夜み。ユルミン。ユルミン。シン、ユルミセン。シンユルミセン。シンユルミセン。おユルミ。ユルミベス。ユルミベス。ユルミベス。ユルミセス。ユルミラル。ユルミラル。ユルミラル。最後読まない。おかまい。おかまい。おかいん。おかまいん。おかまいん。おかまいせん。おかまい。おかまいベス。おかまいセス。おかまいラル。おかまいラル。素晴らしい。そう。でもこれ覚えたら本当に楽になると思います、はい。もうこれが。意外と簡単。意外と簡単。最初に見たらちょっと最初すごい不安になっちゃって、全部別々じゃないかなって思っちゃったんですけど、でも、いや、多分、ちゃんと勉強したら覚えます。そうですね。この覚えなくても大丈夫だと思います。オートマティック。自然に1から覚えなくていいでしょ。そう、自然に出てくると思います。じゃないから。今のその活用の表はお手元にありますか？はい。ありますか？あります。じゃあ、一番使う一人称単数、私で、はい。そうですね。日本語に訳してもらいましょう。今から言う日本語をタタール語にしてもらいます。ここに。出てくるかな？出てくる。M だけをつけて。そう。あれはプレゼンテーションの方ですか？ごめんなさいね。急遽慌てて今日作ったんですよね。だから。見ました。これで、これを見て。そう。いけない？でもこれだけで。全然大丈夫です。まずやってみましょう。私は笑います。ちょっと待って。そう、見せて。私は笑います。来る？そう。来る。来る。كلم كلام من كلام はい。合ってます。はい。次、私は働きます。働く。これです。はい、私、見せます。はい、働く。اشلعو min اشلم。imですね、全部im。これ、im。これは MMM。これはこれはここ書けば。はい。بلام شليم im ですね。あと次のこれこれもオシムこれは一番。はい、最後のはim です。はい。بلامじゃあ、すいません。3番目。いきますね。私は覚えています。覚えています。覚えるは、これです。これですね。読み方は、ハトルロウ。ハトルロウ。これは、X はハですね。ハです。ハトルリムハトルリム。ブラボー。じゃあ4番目。私は書きます。今まで。やずあん。よざん。じゃあこれ。次です。5番目。私は行きます。行く。います。バル。私はバラン。ミンバラン。私はバラン。バラン。行きます。バラン。私はバラン。ミンバラン。次です。6番目。食べます。私は食べます。
Mine Öşeğim. Öşeğim.そうそうそう。 Oşeğim. おし、おし。みのし。 Min Oşeğim. みのし。次が7番目。私は見ます。見ます。これ。読んだけど、こコラオ。コラオ。 Korav. Korav. Min Korayım. コライム。そうですう。私は歌います。歌うはどこだこれだ。読んであげて。ジェルラウ。 Jirlav. ジェルラウ。 Jirlavim. Jirlayım. ジェルライム。 Jirlayım. イムですね。ジェルライム。ジュルイン。ジェルライム。ジュルイン。ミンジェルライム。じゃあ最後の2つは簡単です。私は読みます。私はOkuyayım. オッケー。みんなコインうん。 10番目。私は歩きます。私はYoruyum. ユリム。 Yoruyum. みんね。私は日本語だから。大丈夫。はい。ミンユリム。 Min Yoruyum. ミンユリム。 Min Yoruyum. そうですね。カタログで私はないですね。はないんですね。はが、全部ミンミンシン。ミンユリム。でもタタル語でその民とかも必ず言わなくちゃいけないんですか？それとも特になんかよりユリムだけでも大丈夫ですね。はい、大丈夫です。省略できますよね。そうですね認証語尾からわかる。認証語尾。はい。英語と違う。だから大事。英語とかフランス語は絶対省略しないけど。そうですよね。そうですね。ロシア語どうでしたか？ロシア語で使うですね。いや、いつも使うですね。そうですよね。たまに使えない場合もあると思うんですけれども。Например。はい。じゃあ次。どうですか？でも、いや、なんとなくもう、なんとなく、ちょっとこれからどういう感じでいこうかなって。どこで使おうね、誰と話すタタール人だからタタロ会で教えてください。お母さんとお母さんも絶対喋れますよ。タタロ会で。はい。すごくお母さんと喋りたいんですよ。びっくりしますね、きっとね。でもまたやっぱりお母さんからたまにタタル語が聞きます。ただまた返事はやっぱり自分でロシア語しか。じゃあ、ちょっと例文がいくつかあるので、はい、タタログの現在形の例文。ここまでいく？下に日本語の訳がありますので、はい、意味わかると思いますけど、赤くしてるのが動詞ですね。これ、はい、動詞で、今日習った現在形、すべて現在形です。語感ですね。はい、赤いのは動詞の語感ですね。はい。ギュルナラに読んでもらって、フレーズずつ、で、サリアさんに読んでもらいましょうか。はい。じゃあお願いします。غدت من ساعات جديدة يقدم ترام. 難しいです。غدت من ساعات جديدة يقدم جديدة يقدم ترام. يقدم ترام. يقدم ترام. いらない？私は読まなくていい？読まなくてもいい。わかりました。いつも私は7時に起きます。ガデッテっていうのがいつもですね。ガデッテ。このグはちょっとまた喉の奥からガデッテ。フランス語って勉強されたことありますか？ないです。フランスが R の発音と同じ。本当？ガデッテ。喉の奥から。これアラビア語ですよね。そうですね。アラビア語。私。またアラビア語。これもアラビア語ですね。サガッ。時間です。ジデっていうのが7。ジデ。7です。ジデ。で。2です。時間7時に。2はで。語尾。ジデで。ジデは7。7時。
Jide'de yuqu, Jide yuqudan turam. Yokadan.横っていうのは、トゥヌシ横っていう意味で、眠るって意味ですね。うん、眠りからトゥルは起きるですね。起きます。眠りから起きる。起きます。起きます。はい。この横段はからの語尾です。この段。横段。横段。でも、غدت من ساعات جديدة ترام。でも、OK です。横段使わなくても大丈夫です。これ。発音して、トラム。トラム。そうですね。サガジデでトラム。いつときたらこれ、サガジデ。いつサガジデで。サガジデでトラム。サガジデでトラム。いいかなはい。イルテントラシ。ユーワン。いいよ。イルテントラシ。そう。コンマずつ行きましょうか。はい、ここまで。すみません。もう一度いいですか？はい。イルテントラシ。イルテントラシ。ユーワナム。ユーワナム。キーネム。キーネム。イルテングオシナオシム。イルテングオシナオシム。Hem uqırğa kitem. Hem uqırğa kitem. これ、エルテンって何？イルテンは朝です。はい、朝。イルテン。日本語朝がなかった。朝起きたら、洗うっていうのは体を洗います。イルテはハイルレイルテ。はい。ハイルレイルテ。覚えてる？ハイルレイルテ。おはようございますのイルテですね。朝です。朝起きたら朝にイルテントロガシ。このトロガシ。ガチは起きたら、朝に起きたら、このガシはタラです。ユーワナム。自分を洗うって意味ですね。ユーワナム。そう、自分の洗うはユーワナム。顔を洗います。ユーワナム。キーネム。キーネムは服を着る。日本語の着ると。そう、これはキーが日本語の着ると一緒ですね。キーなんで自分で着るっていうような感じ。着られる。キーネム。イルテングオシノオシ。朝ごはんを、イルテンゲが朝の、アシがご飯を食べます。そして、勉強しに行きます。という意味です。このオックルガーっていう表現はまた今度やります。これも動名詞、何々をする。そうですね。タタロ語の動詞は、ウルガ、エルゲで終わります。このオクルガ、例えばオクルガ、勉強することはオクルガ。日本語とね、語順は全く一緒なんで。一緒。例えば、イルテン、朝、トロガシ、起きたら一緒。ヨーナム、洗います。キーナム、一緒ですね。順番。順番は簡単と思う。簡単っていうのは同じ覚えやすい。日本語と同じ。はい。Dersler 9. yortada başlana. Dersler 9. yortada. 9. yortada. Başlana. 授業は8時半に始まります。Ders っていうのは授業ですね。授業。Ders。レールっていうのは複数形です。複数です。授業たち。授業。使うの授業。Dersler。は、9っていうのは8時ですね。8番目9は9です。9やるだから9番目の半分。そうですね。8時半。 8時半は、
そう、だからこれは9番目で半分なんで、9時半ではなくて、8時半って意味なんです。ロシア語と同じполовина девятогоで、половина девятьはトゥルス、9。で、これはヨルトはполовина。ヨルトで。順番だけちょっと違い。9ヨルトだ。だから、これタタール語だけだ、ロシア語の影響なんだ。そう、ロシア語の影響。他ので、9ヨルトだ。トルコ語で違うですね。定型部長。そう。違いますね。はい。バシラナはバシランっていう動詞の。始まります。はい。現在形です。現在形はУл башлана, дәрес башлана. Без көн сайын 5-6 сәгать укыйбыз. Без көн сайын 5-6. Эш oldu. Сәгать укыйбыз. Укыйбыз. 私たちは毎日5、6時間勉強します。そうですね。ベースは私たちで、ピュンサーユンっていうのが毎日っていう意味です。毎日。入り込んのコン？そうです。くんは日。サーユンってサーユンは、毎。サーユン。くんサーユン。every day。every ですね。5と6はベシアウト。5-6. サガットはまた出てきましたですね。時間。オクイブス。じゃあ次。Dərslərdən son men oshxonada kunduzgi oshni oshim. Derslerden son min oshxonada kunduzgi oshni oshim. はい。ダルスはさっきやったように授業ですね。点はのから。これから。で、損はの後。で、それでダンソンで授業の後。で、ミンは私。アシハネでは食堂で、キュンドゥズケはお昼、キュンドゥズケアシュ、キュンドゥズがお昼って意味ですので、お昼のご飯を食べます。キュンドゥズケアシュネアシュ。そうですね。あとスープもと言います。お写真。ここ、ですね。はね。はねはペルシャ語かなんかでね。家って意味だね。家、そうです。建物、家という意味で、ペルシャ語から。はね。例えば、ハスタハネ、病院はハスタハネ。コナハネあります。コナハネ、ホテル。ホテルは、コナはお客様。と、プラスハネ、ホテル。コナハネ。じゃあ次。Onları kitapxonaga kirib, ham onda gazeta, ham jurnallar o'qiyim. Onları kitapxonaga kirib, ham onda gazeta, ham jurnallar o'qiyim. その後、図書館に入ります。そしてそこで新聞と雑誌を読みます。アンナルでその後って意味だ。アンナルは後で、その後。はい。ここにあるじゃん、キタプハネ。そうですね。キタプが本で、ハネが家って意味ですね。で、図書館、キタプハネ。キタプハネ、ゲが絵ですね。キタプ図書館に、キレンっていうのが入ります。私は入ります。そして、ハンっていうのはそしてですね。アンダーがそこで、ガゼタは新聞ですね。ハムがと、ジョーナルは雑誌を読みます。私は読みます。ラルは複数。そうです。ラルは複数です。はい。
このぐらいで。このぐらい。このぐらいでいいかな。まだあるよ。作ったのは。これ。そうでも、いいですね。どうします？じゃあ次。いきます。Үйге қайтқаш, үйге қайтқаш, юынам, кешкі ашны ашыйм, һәм ял итәм, музыка тыңлыйм, дусларым белән телефоннан сөйләшәм. Дусларым белән телефоннан сөйләшәм. Үйгеに帰っ帰っていうのは、үй게が家にですね。で帰って日本語に似てるんですよ。帰ったら。そう、よく似てる。帰った。帰った。いうは何は、まあ、手を洗います。体を洗います。キシ足は晩ご飯ですね。で、足は先と食べます。そして、やいてんっていうのは、休みます。やいてん。音楽を聴きます。私の友達と一緒に電話で話します。Мин татарча сөйләшәм. Мин татарча сөйләшәм. はお話をします。Кай вакыт телевизордан кызыклы тапшырулар карыйм. Кай вакыт телевизордан кызыклы тапшырулар карыйм. 時々テレビで面白い番組を見ます。はい。テレビジョンはテレビですね。テレビジョン。はい。クザクルは面白いで、タプシュルが番組。タプシュルは番組です。カリンは見ます。で、会話けっては時々ってこと？時々です。会話テレビジョン団ってあれもなんか団って町ではないですか？団はからですね。から。そう。テレビの中から面白い番組を見ますっていうのね。そうですね。例えばここにテレフォンもこれからです。から。町とかも使いますか？例えばなんかモスクワ団。そう使います。使います。モスクワ団、カザン団。日本語だとその何々からなんですけど。でも全部ではないんですよね。私一度エルメタオエルメッテン。エルメッテン。ミンエルメッテン。私はそうアルメットから。エルメッテン。タタルスタンナン。そうですね。英語で終わると、英と英語で終わると、なんになります。他のは全部ダンです。テレビジョンダン、ヤポニアダン、東京ダン。これは、テレビの中から面白い番組を見ますってことなんでしょう。Yol itkəş, dərslərə hazırlanam. Yol itkəş, dərslərə hazırlanam. Dərsliklərini oxuyum. İnternetdən kerakli məlumatni izləyim. Həm öyrənəm. やる一ケチが休んだら、授業に対する準備をします。授業の準備をします。ダースリックは教科書を読みます。インターネットから必要な
情報 Hmm. ?Maglumat? これはアラビア語やな。 Maglumat var information. 情報をbilgi. 探します。easily Izlim. 探します。探します。そして勉強します。うん。 UNM はい。ね全部、uim。ユレネン。うん。全部ウクイム。私です。ウクイム。うん、確かに。うん。これ、線がないのかね。あ、線が、シズがないね。この例文には。そうですね。あと、これを、例えば、ヨーナさん、ここ、シのつけて、ないだけで。イゲハタシンヨーナさん、コシさん。これは全部みんなのために作った。素晴らしいです。ありがとうございます。これ、後でもらっていいですか？あ、今日ね、送ったんですよ。さっき。そうですね、メールで。メールで送ったので、はい。また後で見てもらうから。はい。ありがとうございます。どう全部読みましょうか。Kişilerin dostlarım bilen oralaşam. Kişilerin dostlarım bilen oralaşam. Oralaşam. Onlar bilen soğuk havada yürüyüm. Onlar bilen soğuk havada yürüyüm. 夜に友達と連絡を取ります。彼らと一緒に新鮮な空気で散歩します。ちょっと日本語変ですけども、新鮮な綺麗な空気の中を散歩します。という意味ですね。アララシっていうのが連絡を取るっていう。アララシはコミュニケーション。コミュニケート。アララシュ。Söyleşu, oralaşu. Oralaşam. 連絡取ってますって意味ですね。連絡取ること。で、oralaşu。キッシが夜ですね。で、ドスが友達です。ここ、複数。kişiler、毎晩、毎日、いつもkişilerin。毎晩、友達と、いつものこと。友達たちと連絡取りますと。ビレンは何々とって意味ですね。ビレン。と一緒に。ビレン。で、彼らと一緒にきれいな空気で歩きます。Гадәттә мин кичке 11-дә йокларга ятам. Ve min kike 11-дә йокларга ятам. ゆっくり。もう一度。もういいです。いいですか？Гадәттә мин кичке 11-дә йокларга ятам. Ял көннәрендә мин соң торам. Көндез өйдә булам. 休みの日には私は遅く起きます。昼間は家にいます。Кичләрен без дусларыбыз белән кафега, клубка барырга, спорт ярышларын карарга яратабыз. このキッチレンは夜ですね。私たちの友達と一緒にカフェに行く、クラブに行くことが、スポーツの大会、試合を見ることが好きです、私たちは。ですね。やらとも。民生にやらた。と同じやらたぶす。やらたぶす。多分これで終わりだと思う。まだあった。これ、ちょっと下に。はい。Вакытымны файдалы һәм күңелле үткәрергә тырышам.一つずつ。Вакытымны файдалы һәм күңелле
Үткәрергә, Үткәрергә тырышам. тырышам. 私の時間を有効に、そして楽しく過ごすことに努力しています。っていう意味ですね。トゥルシュっていうのが努力するって動詞ですね。ウッケールっていうのは過ごすっていう動詞で、ウルルガ、イルルゲっていう過ごすことをに努力してますっていう表現。頑張ってます。頑張ってます。頑張るはトゥルシュ。頑張る。トゥルシュ。トゥルシュ。トゥルシュ。トゥルシャン。Tatarca, tırışam. Tatarca, söyleşirge, tırışam. Tatarca, Tatarca, Söyleşirge, tırışam. Tırışam. Selamet bulu için Selamet bulu için gündelik rejimni o'targa, dürüst tuqlanırğa, o'simlik oziqlarni, yeşilliklar, jilik-jimishlar, yetarli qo'llanirga kerak. 健康になるために、一日の生活習慣を実行すること、正しく栄養をとること、植物性食料、野菜とか果物ですね。野菜、果物をたくさん使う必要があります。まあ、はよく聞きます、お母さんから。あ、本当に。何？キレッキレ。キレッ。そうそう。よく使う。動詞の裏がの形とプラスキレッ。よく使う。コランがキレッ。じゃあ今度それも使う必要があります。コランがキレッ。Үткәрергә, күңелле үткәрергә кирәк. Күңелле үткәрергә кирәк. 現在形は以上です。はい。もうこれだけできれば。はい。で動詞もここにある動詞が結構、はい。メジャーなというか主要な動詞なんですけども、ここら辺をマスターすれば。喋るようになりますので。わかります。ちょっと頑張ります。こんな感じでちょっとまた、はい。はい、頑張ります。タタログで。トゥルシ。手で始まる。トゥルシ。トゥルシ。トゥルシャン。トゥルシャン。トゥルシャン。はい。Tırşan.本当にありがとうございます。